ライノ、弱い者いじめはやめろ。弱い者しかいないからだ、ムスキラ。あ、まずは話し合ってみない。チーム組むことにしたの、一匹狼だったろ。目的と手段ってやつさ、目的が同じだから手を組んだ。じゃあこの手段の目的は何なの？自由、本物の自由だ。もうスーツはいらない、もうライノもいらない。ああ、いいスーツなのにな、ハイテクっぽいし。礼を言え、虫キラ。スーツがなければ暴れ回ったりしなくなるぞ。君とのおしゃべり。それじゃライノ、そろそろ。でこんなデクノボに一人前の仕事を任せるのだ。さっさと終わらせるぞ。スコーピオン、横やり入れるんだったら先に行ってくれる。私が来なかったらどうするつもりだ。命も生きてたのか。そうだよガーガン、日陰にやらず頭がいいな。うわぁ、血は喧嘩みたいで可愛いな。チーム名決めた。スケアリーシックス、ダーティーハーフダース。決めてやる。スパイダーマンの死体で大きな人でやろう。やめろガーガン、バカだと思われる。どうにかして捕まえなきゃ。ガジェット使う。望みは何だ。オクタビアスと何か約束したんだろ。金だ。ガーガンの頭は空っぽだから金しか考えない。ホザ、クモ男の正体を暴けるならただでもいい。金はお前さ。私がお前のスーツを脱がせてやったっていいんだぞ。ゆっくりとバラバラにな。もしかして僕ってお呼びじゃない感じ。あとは二人に任せていいの。動きを止めた。今がチャンス。このまま負けたらどうなるか分かっていないわけではないだろう。俺が負けるって？ああ、そうさ、この化け物め。
しばらく一緒に過ごしたらちょっとは仲良くなるかもよ。ユリ、これで4人倒した。あとはオクタビアスとリーだけ。その2人を倒したとしても一見落着とはいかないわ。デビルズブレスが広がる一方なのに解毒剤のニュースは何もなし。オズコープの奴ら金に目がくらんだのかも。我らが市長は期待できそうにないね。デビルズブレスのことは仲間が調べてる。ああピーター、町と州と連邦のデータベース調べてみた。デビルズブレスのラボがあったとしても記録はゼロ。あとはもうノーマンの個人ファイルを調べるしかないんじゃないかな。オフィスにある PC なら調べたよ。もしかしてペントハウス？あそこはセーブルたちだらけで、見つかったら住人まで巻き込んで大乱闘になるよ。うん、でも私だったら気づかれずに済むかもって。忍び込んでラボの場所見つけたら脱出。トラブルが発生したらすぐ連絡するから。オッケー、危険だけど場所は知りたいしね。でも忍び込むのは僕が近くに着いてから。待ってるね。